こんにちは、隙間のリリーです。未来を生むためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日はロイヤルハワイアンホテルを取り上げたいと思います。この曲は1927年にロイヤルハワイアンホテルがグランドオープンした時に作られたメレなんですけれども、早速1番の歌詞を見てみたいと思います。ウルベヒベヒオエイカウイケラエカロイヤルハワイアンホテルロイヤルハワイアンホテル、ここはロイヤルハワイアンホテル今呼びかけてるんですけれども、イカウイケラ、私が見るとあなたってウルベヒベヒ立派だわ、豪華だわと、そのホテルの様子を歌ってるんですね。そしてフイのところですが、アヘナニラケフラリネイアヘナニマオリの、こんな風に塀が2箇所使われてますが、ここのところはそのロイヤルハワイアンホテルってどんなところなのかっていうところを説明している箇所です。ヘナニラ、そのホテルは美しいんですよと。ケイと来て定冠詞みたいに思ってしまいそうなんですが、ここはケフラリネイケ動詞ネイ、このフラリーのところは輝くという動詞です。美しくっていつも輝いているんですよと、そんな風にホテルのことを説明しています。そしてアヘナニマオリの本物の美しさがそこにはあるんですよと、そんな風に歌われています。次2番を見てみたいと思います。カモエナヴェルベカモエカウワラ、カモエナっていうのはベッドですけれども、ベルベカ、ベルベットが敷かれたベッドなんですね。そこにモエカウワラ、カウワは私とあなたですね。モエ、横とあるですけど、そこに2人で横になりましょうよと誘いかけてます。2人で泊まるみたいですね。ヘパキかヘパヘエ、まあ、かいいね。ここでは不定冠詞が使われていて、そのベルベットのベッドの説明をしてるんですね。パキカもパヘエもこうスムーズでツルツルしてる、そういう状態を表す言葉ですけれども、ベルベットの肌触りがいい、こうツルツルしてるっていう、そういう状況を語ってるところです。そして一回ね、すごく寝心地がいいんですよね。こんな風に定冠詞かと説明の言葉、説明を導く不定冠詞兵がこう交互に出てきて、こうストーリーが展開していく。そのあたりをたどれるとこうメレが生き生きと読み取れるんじゃないかなと思います。メレを読むためのハワイ語ミニ講座終わります。